どうも、ストレンジハンターのタカです。今回は世界的人気を誇る漫画ワンピースが本当に伝えたいこととは何かについてお話をしていきたいと思います。ネットや YouTube でもワンピースの考察ってたくさんありますよね。その中でも人気の考察、D の一族、D の意志、あの D はドリーム、またはデビルの頭文字だとか、文字の形から半月を表しているんじゃないか、いろんな風に言われています。では、僕が考える D の意味についてお伝えしたいと思います。ズバリ D は DNA の D です。DNA は遺伝子やその人を作り出す設計図のようなものです。では、ワンピースで描かれている D が果たして何なのか、その世界観が小さな枠では決して収まらないことをお伝えします。主人公の名前はモンキー D ルフィ。また、ルフィを守って死んでしまうポートガス D エース。ワンピースには全部で10人の D を持つ人物が登場します。生きていた時代ややっていることは様々ですが、その多くが各々の信念を持ち、仲間を大切にしています。主人公ルフィの目指す先はどこだったでしょうか？そう、あの有名なセリフ。海賊王に俺はなるですよね。海賊って一般的には理不尽に人を暴行し、金品を奪って自身の権力で人を従い、富を得ようとしますよね。でもルフィは誰かを殺めたりはしない。むしろみんな仲間じゃないかと言います。ルフィの目指す海賊王はどうやら普通の海賊とは違うようです。それは作中のセリフでも出てきます。支配なんかしねえよ。この海で一番自由な奴が海賊王だ。また別の回では偉くなりてえわけじゃねえ。何より物語の始まりにはいつか仲間を集めて世界一の財宝を見つけて海賊王になってやると宣言しています。ルフィにとっての目指す先は権力などで人を支配するのではなく、仲間たちと自由に自分のやりたいことをやるということなのではないでしょうか。僕はあることと似ているなと思いました。マネクマチャンネル。それはテンプル騎士団です。これは他の考察でもたびたび登場しますね。テンプル騎士団はユーグド・パイアンという人物が騎士を集め、エルサレムへ巡礼に行く人々の保護のために結成されました。テンプル騎士団の総長になった人物は歴代で23人、なんとそのうち20人の名前に D が入るんです。このテンプル騎士団、勢力が拡大するとともに財力もとても大きなものになっていきました。この際に大きな額のやり取りを現金で行うのは危ないということで、現在の通帳をはじめとする銀行のような金融の仕組みを作り出したのもこのテンプル騎士団だと言われています。国王までもがお金貸してって言ってくるぐらいですからね。さぞかしテンプル騎士団は銭こう養蚕持ってたんでしょうね。そんな中、他国との戦争で騎士団から多額の借金をしていたフランス。当時の国王フィリップ4世は国の財政がもう立ち行かないとなった時点でイチャモンをつけます。そして騎士団最後の第23代総長ジャック・ド・モレーや団員を破りの刑に処し、騎士団を解散させたのでした。そんなテンプル騎士団はある団体の元となったとされています。それがフリーメイソンです。フリーメイソンは都市伝説界隈では秘密結社だとかいろいろ言われていますが、きちんとこれは実在している組織です。フリーメイソンには5つの基本理念があることをご存知でしょうか？その理念とは自由、平等、友愛、寛容、人道です。これは全人類の兄弟愛という理想の実現、人間の基本的な道徳を学び教え合う、個人の尊厳と自由を尊重する、人間として家族や社会での責任を果たす、このような意味が込められています。D の一族のモデルとなったと言われているテンプル騎士団、その意思を受け継いでできたのではないかと言われているフリーメイソンとの共通点。いやー、面白くなってきましたね。ワンピースに出てくる D の一族、その人たちが何を考え、何をし、何を目指していたのか、またそういった人たちの考えを受け継いだ人たちが何をするのか、これからどうしていくのか、それをワンピースで描いているのだと思います。ここまでお伝えしてきたことから僕が導き出したメッセージは、一人一人が自分に誇りを持ち、高い意識で生きればこの世界はよりいいものになるだろうということです。ワンピースという単語はそのまま訳せば一かけら、また作中では一つなぎの大秘宝、これをワンピースと呼んでいる場面もあります。この一つなぎは一つになるという意味と、人と人をつなぐという意味も込められていて、さらにそれが一つの平和な世界を作るということを表現しているのではないでしょうか。一つなぎの大秘宝は手にすると海賊王になれると言われています。ルフィが海賊王になるということは偉くなるわけでもなく、誰かを支配するわけでもなく、ただ気の合う仲間に囲まれて自由なことを思うがままにできる世界です。そんな世界最高じゃありませんか？時代に流されず自分というものを強く持ち、個々が自分の長所や好きなことをのびのびとできる世界、またその存在を互いに認め合って生きていければ、ルフィの目指す大秘宝と言われる世界に一歩近づけるのではないでしょうか。そのために僕たちは何をしなければならないのか、今がどういう時代で、日本で、世界で何が起きているのか、人や情報に飲まれず起きている事実から自分で考えて自分で行動する、個々の力がこれからの世界を作っていくのは間違いありません。そういう人が少しでも増えることで、ワンピースの描く世界は決して夢物語で終わることはないと僕は思います。さあ皆さん、僕の考察はいかがでしょうか？僕としてはそこそこ的を得てるんじゃないかなと思います。
ワンピースの作者小田さんが、もし D の一族や D の石について答えを出した時、僕がドンピシャで当たっていたら、すげーって言ってください。さあ今回はワンピースが本当に伝えたかったことについて、マネクマチャンネル的新解釈をお届けしました。ぜひあなたの考察もコメント欄で教えてくださいね。それでは今回もご視聴ありがとうございました。